さんこんにちは、デザインアトリエ武田圭介です。ご視聴本当にありがとうございます。本日はですね、僕の地元の公園にちょっと行きたいなっていうふうに思います。僕地元が山梨県なんですけれども、山梨県にあるね公園にちょっと行って、まあ花とかね咲いてればいいんですけど、まあその場でね宝石とねコラボできるような風景や、まあね花とかねそういうものがあれば、ちょっとね撮影したいなというふうに思います。それでは早速行ってきます。Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night. Oh, miss your flight. Walk through the rain with me. Get soaked to the skin. Feel free. Shut the world.はい、到着しましたが、何もないですね。花が全然ないですね。ちょっと探しに行きたいかなというふうに思います。紫の花が見えますね。あっちまでちょっと行ってみようかなというふうに思います。はい、到着しました。紫の花がね咲いてますね。すごい綺麗ですね。今日はこの子にしましょうか。タンザナイトに今日はスポットを当てて動画撮っていきたいなっていうふうに思います。Hey, I've been dreaming about you. Every night I see you clear as day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. It's what you do to me, making my head spin in circles. How you move when your body's giving me purpose. So just quit my job, stop wasting.はい、帰ってまいりました。結構ね木がこう生い茂っているような公園だったので、あまりね花とかなかったんですけれども、一部分だけすごい紫色の花が咲いているところがあったので、そこでちょっと動画撮影してきました。まあね、最初はなんかラベンダーか何かかなって思ったんですけれども、後で調べてみたら大根の花だったみたいです。初めて見たね花だったので、とてもね綺麗だなっていう印象を受けました。
今回使った宝石はタンザナイトという宝石を使いました。タンザナイトという宝石は青色とね紫色のちょうど中間色みたいな宝石なんですけれども、ちょうどね紫色の花とマッチした撮影ができたかなというふうに思います。今回も少しだけ裏側に欠けがあるタンザナイトを使いました。というのもですね、私たちデザインアトリエかけらでは欠けた宝石や傷のある宝石を再利用する活動をしております。キャンプファイヤーというねクラウドファンディングサイトにてこの欠けた宝石、傷のある宝石をお送りするっていう活動をしておりますので、ぜひ気になった方は下のリンク先を見ていただければ嬉しいです。 Twitter、Instagram もどちらもやっております。今日撮ったね写真なども Twitter、Instagram に載せていったり、今後のね活動報告などもまたこの Twitter や Instagram でやっていきたいなっていうふうに思いますので、ぜひフォローの方よろしくお願いします。チャンネル登録の方もぜひよろしくお願いします。それでは今日はこの辺で終わりたいというふうに思います。ご視聴本当にありがとうございました。The